これ、ケガリンチャンネル結構家庭の問題ありそうだな、これ。そうか。どうでも聞いてあげないと、ちゃんと。でも、あかんねえよな。まあ、誰しも、まあ、わかんないです。違うんだよな。トムセブンって相談相手じゃねえんだよ。申し無訳理ないだよ。けど。多分俺に相談する人バカだと思う。いや、自覚してやったらいいんだけどさ。なんかそういう相手じゃないよ。そういうのないの？なんか、話聞いてあげ相よう談みされたいたみたいな。な。いや、違う、実績じゃなくて。話聞いてあげようみたいな。いや、そういうのはあるけど、なんかただ適性がないっていうか。怪我嫁は結構ぶっ飛んでます。毎日ピースキーパーヘッショしてきます。まあでも、まあ、あんま、ショットガンはヘッショ倍率高くないんで、あんま問題ないかもしれないです。問題はあるよ、だって。あるか。ピースキーパー打ってるピーんですスか。キーパーだ、そうだって。ああ、だいぶ接近してない。ケガリンとはいい酒が飲めそうだな、なんかちょっと。いい酒が飲めそうだなんか逆の、な。やめろ、裏返すな。裏裏返返し。すな。裏返すな。そこは裏返すあ、ダメか。な。裏返すな。いや、ダメじゃないけど、ダメじゃないけど。ああ、ダメじゃない。ダメじゃないけど。言ってよかったのか。全然いいけど。まあでも、そんなもんでしょ。トムセブンはな。多分人とちょっと考え方がカテゴリー違がう。違う。なんか、血液型が違う。なんか、なんだろう。ちょっと違うんだよ。ライフスタイルにおけるカテゴリーが違うから。ライフスタイルによるカテゴリーが違う。そのゼネション分も言ってました、どうぞ。そもそもね。ライフスタイルね。どういうカテゴリー？いや、なんか、なんだろうね。切れないじゃん。スコルチが切れたとこ見たことないからな、あまあ、んま俺り。も切れた記憶はない。これ読むのちょっとなんか、あれなんだ。悩んでんじゃん、お前。相談乗ってやれよ。マジああ、そうか。僕は顔色を伺い、立ち回っていますが、それが逆にあざとなることが多いです。息子は唯一のライフラインです。まあ、衛生兵はね、ちょっと、衛え、じゃあ生まあ、兵。でもそんなもんだろう。まあ、そんなもんか。当たり前の基準が違うんだよね、多分ね。みんな。まあまあ、それはあると思いますよ、当然。それ多分俺とトムでも違うと思うし。もう、個人で違います。当たり前の基準は。いや、正直に言うと、俺なんか結構亭主関白気質、昭和気質あるから。もう、見た目からも、見た目というか雰囲気から、ね わかる。いや、動で画見ても、る人もわかると思う。お、全員降りた。